バクです。バク、新しくなったバク、お腹にウエイトが入ったのと、このケツにもちょっと細工がしてあって、細工というかオリジナルのパーツでちょっと重くなった。ボディ自体はアユーズを使ってるので浮力が高いんです。見て、浮かしても分からへんかな。でお尻下がりにタイプなってて、浮かした時にピョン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 っていう、こういうお辞儀する感じなんやけど、なんていうのかな、まとわりつくようなスプラッシュが出す。特徴は、この3枚ペラ、ね、3枚のプロ、別になんてことはない。でも3枚あるから抵抗が回るっていうよりも抵抗がかかりやすくって、これはだいぶパーツが変わったからよく回るプロペラが。でも水晶なんてあんまりないの、チリチリチリっていう微妙な。フェザーテールとかポッパーって結構ついてんやけど、あれをつけると移動距離が少なくなるんです。それの代わりに3枚ペラで抵抗を渡して、こうおけつを中心としたこうスプラッシュ、移動距離の少ないというか、あんまりこっちに来ないようなフェザーテールの代わりになるようなことがしたかった。で、3枚ペラをつけた。あんまりこう回るとか水晶とか、あんまり最初は気にしなかった。琵琶湖なんかだと、こう海釣りのような、これも効く、こういう感じで止めてやる、読んで止める。この微妙なこのトッピングっていう、チュポチュポチュポって言ってるやつが肝で、ここで首振ったりしたらあかん。まっすぐ来てくれる。もう本当なんかシーラとか海のトップをやってるようなアクションが結構気持ちいい。これはもうメキシコでもヤゴでもそう。広範囲の魚を呼ぶのに結構優れたアクション。した時にこの絶妙なスプラッシュ、浮力はあるんだけど、あんまりポコポコならないんだけど、チュパチュパになってる。スプラッシュが気に入ったので、このウエイトバランスしたんやけど、基本的にウエイト取れるので、このリグの下とここがウエイトになっているので、これを取ってあげれば、また好みのアクションで、お腹を取るだけでもまた跳ね方っていうか微妙なアクションの違いが出てくると思うから、その辺は今後明石ブランドのルアーはだんだんそういう風な感じになっていくと思います。ウエイト取ってもいけるよみたいな、入れてもいけるよ。アクションがこのまとわりつくようなもう微妙なアクションは一番良かったので、まあ、一番いいなと思ったやつをつけて出すっていう感じになってるかな。アクションとしては回収するときもぐるぐるって巻くんじゃなくて、これで結構魚を呼んでるから、チュポチュポチュポっていうやつだから、川なんかでも例えば呼びました、着水しました、ダムでもこうチャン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 で出ない、回収やったらグーって巻くところをちょっとこうバスが食ってくれる速度で巻いてやることによって
チェイスしてきたやつもバイトに持ち込むチャンスはあるっていう、そういう感じの、あのルアーなんで、こういう感じで巻くとこういうアクション。こうやってやってたると結構手前でガバーンとかっていうのがあるから、どこででも使える感じ。こういう琵琶湖でも一日使ってた新劇さんやけど、そういうところではダーンとなって、狭いエリアをバレたことが出てないかとか、例えばああいうウィドのロッドのそばを選んだりする時は、今みたいなアクションがあって、こう別にして川なんかもそういう感じで、ダウンやろっていう感じで、なかなか来たって仕方によって、全然大きく使えたら変えられるという。速いアクション、遅いアクションができるので、割と場所を選ばない。聞こえてないと思うけども、このパーツをつけることによって音がラトルというか、この音がまたあの映像では多分聞こえないと思うけど、こうなんていうのウッドにはない音、プラスチックでも出せないようなラトル音っていうか、こう金属の干渉音的な、こうカチャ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 みたいなのが結構いい。これも明石ブランドの特徴。ゲートをむき出しにすることによってラトル代わりになってしまう。この辺が前作にはなかった。基本的なアクションは変わってない。